停車いたします。ご乗車ありがとうございます。この電車は地下鉄半蔵門線直通急行九段下行きです。和の東武動物公園、春日部、前々台、越谷、新越谷、増加、西新井、北千住、曳舟、押上の順に停まります。押上から先、半蔵門線内2終点九段下まで各駅に停車をいたします。本日、半蔵門線、半蔵門駅で行っております。駅構内点検の影響を受けまして、本日この電車、九段下止まりとさせていただいております。ご利用のお客様にはご不便、ご迷惑をおかけいたします。申し訳ございません。次は和のです。お出口は右側です。